はい、こんにちは、うどんです。今回は動作不良のジャンクマザーボードを手に入れまして、で CPU ソケットのピン折れを直そうとしたり、もはやソケットごと交換を試みたり、で実はパーツが取れてなくなっていたことが発覚したりと、まあド素人があれやこれやしましたっていう物語です。で最終的には私のとどめの一撃によって、で目標は完全に沈黙、この物語は終焉を迎えることになるんですが、その経緯を記録した動画となります。で、入手したジャンクのマザーボードは、アスロックの Z390 大地ウルティメイトっていうやつで、でコンシューマー向けのインテル CPU 用の、マザーボードの中ではハイスペックなものかと思います。まあ、10ギガのランポートや、M.2 スロットが3つ、オーディオ出力が 7.1 チャンネルで、電源については12フェーズということで、まあなんか良いらしいですね。でジャンク理由は、CPU ソケットのピン折れで、で電源は正常に動作するということでした。で現物を見たところ、盛大にピン折れしてまして、まあ、完全にひっくり返ってるのや、まあ、飛んでなくなっちゃってるものもいくつかありました。まあ、とりあえずピンセットや縫い針、シャーペンなどで、こちょこちょいじってみたんですが、まあ、ひっくり返ってるのを戻そうとしたら、まあ、これまたどっかに飛んでっちゃったりしました。でもうこのソケットは使えないなということで、もう交換しちゃいましょうと安易に考えました。で、交換には当然、新しいソケットが必要で、で日本で買うと、まあ、1000円2000円ぐらいするんですが、まあ、eBay で1個300円ぐらいでした、まあ、なので予備を含めて3つ購入しました。でソケットのハンダを溶かすにはヒーティングガンも必要で、で8個のやつを購入しました。なんかアーバレストって感じでかっこいいかなと、まあ謎ですけど。で温度も測る必要がありそうだったので、日置の放射温度計を探したんですが、まあ、コロナの影響か新品はどこも売り切れで、まあ、中古で購入しました。で動作確認用の CPU として、セレロンちゃんも用意しました。でその他にフラックスやエレクトリッククリーナー、カプトンテープなども、購入しました。でこれらの購入費用で新品買えたんじゃないのっていう話もあるんですが、まあ私は機材マニアなので、使い回せる機材、いつか使うであろう機材の購入費用は、費用には含まれません。でソケット交換の動画とかを見てみると、下からもプリヒーターっていうので余熱などをしているようだったんですが、まあ、そんな高価なものは用意できないので、今回はなんと、たこ焼き器で温めることにしました、まあ、ただ素で温めるわけにはいかないので、100均でステンレスのバットを買ってきまして、まあ、ダイソーで150円の高級品だったんですけど、まあ、これに穴を開けてビスを取り付けて、簡易的なベンチ台を作りました。でヒーティングガンは、スタンドに固定しまして、でソケットだけに熱が加えられるように、アルミホイルと針金で、こちらも簡易的なノズルを自作しました。でソケット部分以外に熱を与えない方が良いのかなと、勝手に妄想しまして、でアルミホイルやカプトンテープなどで表も裏も養生しました、まあ、ただこれが間違いの一つだったかもしれないです。まあ、ボードが反っちゃった原因なのかなと。で、交換作業をしていくんですが、まずはフラックスを塗りまして、っていうかこのフラックスが腐ってまして後始末が大変でした。まあ、取り外し後の作業では新しいフラックスを使ってます。で次にたこ焼き器である程度温めてから、ヒーティングガンで温めていきました。
あ、温度調節の方は250度から350度ぐらいまでを、段階的に上げていきました。で、フラックスの煙がワッと出てきてから、ソケットが220度ぐらいになったところで、ソケットを持ち上げてみたところ、なんかポコッと意外とあっさり取れました。で、ちょっと腐ったフラックスが汚いんですけど、まあ、ついでにコンデンサか何かも一つ取れてしまいましたけど。で、ゆっくり冷やした後で、ハンダ吸い取り線でハンダを吸い取っていくんですが、まあ、ランド部分、胴がむき出しのハンダがつく部分を一緒に吸い取ってしまいました。まあ、やっちゃったなと思って、もうあとは練習っていうことで、まあ、ゴリゴリ吸い取っていきました。まあ、ただ最初に剥がれた部分をよく見ると、どことも接点のないやつのようだったんですが、まあ、時すでにお寿司、接点のあるランドもいくつか剥がした後でした。まあ、とはいえ、とりあえず最後までやってみましょうっていうことで、取れてしまったコンデンサも元の位置にハンダ付けしまして、で、基板にプリントされてるガイドラインに合わせて新しいソケットをセットして、で、逆の工程で加熱していきました。で、ハンダが溶けるであろう250度ぐらいをしばらく維持させて、まあ、その後ゆっくり冷やしていきました。で、冷めてから確認したところ、パッと見いい感じだったんですが、なんかうまくハンダが乗らなかった部分があったようで、なんかプカプカしてました。まあ、おそらく熱でマザーボードが反ったりしたのと、まあ、あと取り外して元のソケットと比べてみると、どうも新しいソケットには微妙に足があって、まあ、ハンダボールと基板の接触が浅かったことが影響したようです。で、あと再度取り外すときになんか焦っちゃって、真ん中のパーツがたくさん移動してしまって、まあ、戻すのが大変でした。なんか1個焼けちゃって真っ黒になっちゃってるし。で、浮かないようにソケットの足みたいな部分を、まあ、のみで削って、で、改めて取り付けてみました。まあ、2回目はしっかり取り付けできたようです。で、正常起動は絶望的なんですが、まあ、とりあえず何らかの反応はあるかもということで、CPU やメモリを取り付けて電源を入れてみましたが、 RGB の LED は光りましたが、まあ、CPU ファンも回らないし、そもそも PC 側の電源スイッチすら反応がありませんでした。まあ、なのでなんかおかしいなと思ってマザーボードを調べていたら、なんか電源ソケットのそばにパーツが取れてなくなってるような跡がありました。で、電源回路周辺でなんか向きも記されているんで、まあ、整流用のダイオードかもということで、うちにあったでっかいダイオードを無理やり取り付けてみました。で、モニターともつないでスイッチオンしたところ、なんと CPU ファンが回りました。まあ、ただそこから先へは進まず、モニターも表示されず、エラー表示も00、CPU 取り付け不良ということらしく、まあ、やっぱそうよねっていうことで、ゲームセットとなりました。で、今回の失敗ですが、まず致命傷となった、ハンダ吸い取り作業で、基板のランドを剥がしてしまったこと、で、次にマザーボードが、熱で反ってしまったこと、まあ、フリーフラックスの洗浄のためにパーツクリーナーを使いすぎたのか、まあ、ハンダゴテやヒーティングガンで熱を加えすぎたのか、まあ、あるいはソケットの部分だけを温めたからなのか、まあ、このあたりが反る原因だったのかもしれません。で、あとソケットを取り外すときに真ん中のパーツをずらしてしまったこと、まあ、このあたりをクリアできれば、まあ、あるいは別のエンディングが待っていたのかもしれません。というわけで、今回は CPU ソケットの交換という、無謀なチャレンジをしまして、まあ、結果失敗に終わっちゃったんですが、まあ、ポロッとソケットが取れた時なんか、もうアドレナリンがぐんぐん来て、もうドーパミンがブシャーってなって、もうあれしちゃいそうでした。まあ、また機会があったらチャレンジしてみたいんですが、まあ、私のような素人には難しいでしょうか。でもなんか惜しい気もするんですよね。最後に、この動画がどこかに刺さりましたら、
まずチャンネル登録、高評価、コメントなどいただけると嬉しいです。今回は以上です。はい、ありがとうございました。